逃げてった。の、うん、水では汚くならんから大丈夫。水って大嫌い。重たい。水って大嫌いか。手洗わないで。まだ2人生まれてるな。なんで飼ってるやつ、でもまだもうちょっと産ませた方がいいね。そうね。明日も産まっとるか。メスはもう準備 OK だし。ママが背中で揺らしてくるんだけど。背中さん、今日は元気？ココナットコーク、ココナットお母ちゃん。お母ちゃんがいるとこ夜さ、ここに虫いっぱいくっつくかもよ。あ、イモリちゃんに餌あげたい、ザリガニの。いいよ。ありがとう。はい。餌は待ってるのね、あなた。なんて可愛いんだろう。イモリちゃん、こっちだよ。これ。もう。くすぐったよ。気づくかな。気づいた。気づいたよ。おい、膝があるってそこに。なあ。もっとって、おじさん。